ぜひどうぞどうぞ。なんか感動してます。1947年からですので、だいたい80年近いですね。鮮度がいいってつけるんですよ。蓋が正面です。このまま蓋を取ってお召し上がりください。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。一番奥どうぞ。いらっしゃいませ。でこれがぐーっと沈んでいくので、こういう感じで、こういう黄金色してるんですよ。これがすごく大事です。ありがとうございます。私のお店はもうずっと代々カツオだけで取ってます。すごい量入ってましたね。それが大事なんですよ。ケチらない。鰹節でも例えばいろいろ種類あるんですよ。すり方も細かくするのか、粗くするのかとか、うちのはこの本枯節って言って専門の業者さんにお願いしてお出汁が出やすいように削っていただいてますね。お父様の代から続いて今で何年ぐらいですかね。1947年からですので、だいたい80年近いですね。はい。小料理屋さんで始めて、で1980年頃に天丼の専門店になって40年ぐらいになりますね。このお店はもう本当に小さい頃からその作業を見ていたので、手伝ってもいたので、でも徐々にそれで入っていったっていう感じですね。はい。ご飯とかって何合ぐらい炊くんですか？日によりですね。これ、3升炊けるんですけど、3升マックスで炊くより少し少なめで炊いてます。量をマックスで何でもやるとできるんですけど、お米が潰れちゃうので、炊きすぎよりは細かくやった方が。大分、愛知、いろいろありますね。かなり大きいですね。大きいですね。80g 以上ありますね。これは大きい方につきますね。この小さい方でも 30g 近くもっとありますね。うちの天丼はこういう材料を使うので、ここは昔からのこだわりですね。氷で締めないと生きがいいんで、身と皮がくっついちゃうんですよ。氷水で冷やしてあげて締めてあげると剥がれるんですね。
節とか日によって内容って変わるんですか？メニューは基本的には一緒なんですけど、い入ってくる魚は季節によって変わります。種類ですか？キスとメロチ、アナゴ、クレマイ。これはぬめり取りですね。お寿司屋さんとかだと一回お湯をかけてぬめりを完全に取るっていうのがあるんですけど、こっちの場合はすごい鮮度がいいので、この裂いたこの状態のアナゴでも多少ついてるんで、そこは取ってあげるようにしてます。わかります？つけてる。鮮度がいいってつけるんですよ。これ鮮度悪くなると徐々にこう濁ってくるんですよ。こんだけ向こうが見えるんです。豊洲で頼んでます。春夏秋冬通してパンチが変わるので、専門の目利きの方がいるので、実際に私が見に行ってそこでお願いしますとか。魚を処理するには何しろ冷たくなければいけないのと、なるべく塩水で洗う。塩水を魚の処理の時は使うことで魚が傷みにくくなります。真水を使うよりも塩水で、特にこの時期は暑いので。底物って言われるメロチとかは鱗がない限りこのヌルで体を守っているので、塩で揉んであげるとぬめりが取れます。ぬめりがないです。私の祖母が勝っていうんですよ。昔その戦後、お店を始めるにあたって屋号書いて出さないといけない時に考えてなくて、お母ちゃんの名前はって係の人に聞かれたらしくて、勝って言ったらじゃあ勝って書いて、それが今もはい、それが今も続いてるって感じで、お客さんでも私勝なんですっていう、方もいらっしゃって、名前で、親近感を抱いてくださる方もいます。嬉しいですよね。完全に締まった状態ですね。殻と身がつながっているところは限られているので、そこを取ってあげるだけで取れるんですね。硬いところを全部取っちゃうお店がほとんどなんですけど、硬いところっていうのは、硬いところっていうのはここの先端ですね。ここプッと取っちゃえば食べやすいっていうのがあるんですけど、一応ここを一緒に揚げるのでカリッとして香ばしくて美味しいですよ。あえて残している。そうですそうです。香りがいいんですよね。味も良くて。
醤油とみりんを合わせたのを返しというんですけど、はい、それとさっきのベースのお出汁、それだけです。だから皆さん見た目よりもさっぱりしてるって言ってペロッと召し上がって。これは最初に使う方です。あ、そう。途中で足した時に天地返ししながら。ごま油です。甘締めのごま油です。おはようございます。これ鍋肌が違うので色が見えないですけど、はい、一緒の油です。で、温度が違います。こっちの方がちょっと高めで、こっちが低いです。でこっちで衣をつけて、でそれをつけたのをここで、守り神ってあれはいつからいるんですか？私がもう生まれた頃にはいましたね。最近暑いんでね、氷を。今日もよろしくお願いします。いつも朝にやるんですね。じゃあご案内します。どうぞ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。一番奥どうぞ。いらっしゃいませ。お待たせいたしました。いらっしゃいませ。お待たせいたしました。静川のホタテです。で、穴子も1本東京湾の穴子や季節によって九州の穴子を使ったり一つつけていますね。はい。
ちそうさまです。いらっしゃいませ。お入り一つ味噌付きでお願いします。かしこまりました。味噌汁を先に失礼します。熱いのでお気をつけください。蓋が正面です。そのまま蓋を取ってお召し上がりください。はい、行きます。はい、レードマイクです。失礼します。よく来られるんですか？そうだね、年に2、3回。遠いんですよ、私。ああ、そうですか。うん。じゃあ今日はこれを食べにそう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 。いつぐらいから通われてるんですか？10年くらいはな。あお邪魔しております。ありがとうございます。恐れ入ります。ごたくさんお願いします。はい、ありがとうございました。またお待ちしております。お待ちしております。ありがとうございました。失礼いたしました。蓋が正面です。そのまま蓋を取ってお召し上がりください。失礼いたします。あと5分ほどでいらっしゃるそうなので。はい、ありがとうございました。またお待ちしております。いらっしゃいませ。何名様ですか？1名様、1名様です。はい、こちらのお席どうぞ。お待たせいたしました。いらっしゃいませ。テーブルご利用ください。いらっしゃいませ。お茶とお菓子失礼いたします。カンパチのごま和えです。油がすごくある魚なので、ごま和えにしてあげるとすごくご飯に合います。
魚はメゴチですけど、キスであったりタイであったり、時期によって変わります。うちの天ぷらでも塩で食べるのか、うどんつゆにつけて食べるのかで変わります。でお塩で食べるには衣を薄くしてあげて、揚げ時間も変えてあげる。お待たせいたしました。塩天ぷら定食です。塩とレモンでお召し上がりください。ご飯と塩で食べたいっていうお客様もいらっしゃったので、今年から夏から定食を始めました。はい、お待たせいたしました。塩とレモンでお召し上がりください。もんじゃ屋さんに使っていただいてます。卵と小麦粉と水だけの。わかりました。言葉がなくても分かるようになってるんですね。何が天ぷらが上がったかっていうのを確認して、そろそろ出るなっていうので味噌汁を用意して。何年ぐらい一緒に働いてるんですか？7年ぐらいですかね。切ってます。お待たせいたしました。はい、蓋が正面です。このまま蓋を取ってお召し上がりください。私は天丼が大好きなんですね。主人が東京に行くならここが美味しいなんて行ってきたら来ました。失礼します。蓋が正面です。そのまま蓋取ってお召し上がりください。これって一つ上手。そうです。どうぞ。なんか感動してます。甘い、美味しい。関東やからつゆが辛いかなと思ったら全然、そんなことない。九州は甘い。ね、美味しい。美味しい。美味しい。塩天ぷらと、こちらですね。
たせいたしました。お待ちしております。ありがとうございました。